今までは麦わら大船団って4校にしてはまだまだだなって思ってたけどに対する読者の反応集をご紹介します。オーロンブスはよくわからんがスレガのメンツがすでに強い。船長が懸賞金にして1位3億。当時、和5億の参加にしては高いな。逆に言えば30億の参加としちゃ低いから早く最新版の額や戦力を見せてほしい。本体ならともかく参加としてなら結構強いと思うマムのところも1億のボビンが一目置かれる立場だったし、各個に成長を遂げて一大事件を引き起こすってナレーションでも言われてるし伸びしろも相当なもんだろうから再登場が楽しみだわ。船長たちの成長も楽しみだし、ネームドのクルーもいるからどれだけ強くなって集まるのか期待してる。改めて見ると7人もいるのか戦力大幅アップだったんだな。参加の強さだと白ひげ海賊団に次ぐレベルで強いと思う。参加にしては十分すぎる戦力。ハイルディンのとことか次集まったら人数増えてそうなとこもあるし。現状でもなかなか強いけどより強大になるのは確実かと思われる。当たり前のように巨人を参加に抱えてるのかなり脅威だよな。トンタッタも種族特性が強いのに優秀な能力大量に抱えてるし。トンタッタはヌイヌイやチユチユもクソ強いけど飛行可能なゾーンがかなり多くてずるい。そういえば113課ってあんまり出てこなかったな。スコッチくらいか基本海賊団に吸収する方向性なんだろうか。元船長も多いらしいしあんまり参加は抱えないスタイルかもな。ドレスローザ編終了時点で鎮者を含め総合懸賞金が15億以上あったんだからかなりの武闘派集団だよな。個人的には3トップが速度のキャベツ、防御のロメオ、攻撃の際で強みがそれぞれ分かれてるのがすごく好き。ルフィ自体は統率力ゼロなのに参加は統率取れたチームばかりという謎組織。八方論ブストンタッタは正規軍みたいなもんだし無法者集団のバルトも宗教的なノリで一致団結してる。若手多くてこれから先強くなりそうなの楽しみ。新巨兵海賊団の中に2年前レイリーと一緒に売られてたスタンセンがいるのがなんか嬉しい面白い縁だよね。そういえばオーロンブスって戦闘描写あったっけ。こいつだけ戦闘能力があまりわかってない気がする。疑似覇王の提督の威厳やゾロを数百メートル流れる腕力ぐらいかな。とはいえやはりこいつの進化は指揮力だろうな。新世界を50隻高の大艦隊を公開できるのは多分そうそういない。参加の存在知ったら入りたさそうなメンツも多いからまだまだ未知数だな。この中だとオーロンブスとイデオ、単純な実力なら闘技場サイト互角だったけどその後描写に恵まれなかった。レオあたりが一段下がる感じかな。サイ、キャベツ、ロメオが未強でハイルディンとレオがそこに次ぐぐらいだと思ってた。イデオはちょっと微妙に評価しづらいけどオーロンブスと同じかちょい上ぐらいに見える。キャベツも結構強いしな守備最強のバリバリの能力者もある。キャベツはエースに覚えられる程度には頭角表してたからな。どうも大船団の話になるとアブドーラとジェットに期待している自分がいるわ。船長組以外にもそこそこ腕が立つ奴がいるって事実が個人的に好きだな。巨人が5人いるってだけで相当強いと思う。サウロの暴れっぷりを見ても巨人の戦闘面のメリットはめちゃくちゃでかい。落下する1万トンの物体を殴り飛ばせるってシンプルにイカれてるよね。もっと鍛えれば箱食うてそう。これに加えて参加ではないけど古代兵器がある魚人島とあの国を実質的に抑えてるから全体勢力だと結構4校にふさわしいと思う。あとは今フリーになったニョウが島のトップも事実上抑えてると言ってもいいかもな。トップ以外からの信頼も厚いし。打ち入りにこいつらいたらあそこまで奇跡頼みにはならんかったんじゃないかと思うくらいにはようやっとる。実際怠慢さえ避ければ飛び6も相手できただろうな。こうやって考えるとやっぱ麦わらの一味が紡いできた縁、半端ないな。麦わら大船団は戦闘力もすごいけどルフィに寄りかからない心持ちが好き。途中までドフラミンゴを倒すのは俺だと息巻いて最後には勝手に古文になった人たちだけあって、強くなるぞルフィを助けるぞ、という心意気が好き。ルフィはいい人たちと出会ったよ本当に。参加なんて窮屈なのが嫌なら勝手に杯交わして勝手に古文になるぜ。ってスタンスなの好き。巨人もトンタッタも手長も足長もいてかなり他種族なのがルフィらしくて良い。何気に多種族連合なんだよな。さすがにミンクは象で出るからドレスローザ時点では大ピラに出せない事情があったからいないけど、
ルフィは意識してないかもしれないけど振り返るとドレスローザだけじゃなくて今までの戦いで俺が敵を倒す、となった時に、お願いします、だけじゃなくて一緒に戦うぞ、立ち上がるぞ、となってくれた人たちがたくさんいたんだよな。立ち上がる勇気を持つ仲間がいるのってすごい強みだよな。自分に因縁がある時を除いて基本的にルフィは基本的に自分でどうにかしようと行動しない奴は助けないとか見たことあるな。あくまで友達を苦しめる奴をぶん殴るってスタンスだからね。なので基本的に立ち上がって負けてるかその途中な奴が多い。だからこそ神もゲリラもほとんど関係ない空島が珍しいって言われるゆえんでもある。これに加えて猿山連合軍やクヘビ、新魚人海賊団も参加入りする可能性がありそう。あとワンチャン親便も期待してる。サボが健在なら革命軍がバックにつくしな潜在的なところも含めるとマジでやばい。よく考えたらベビーゴもサイの嫁だから実質麦わら参加と考えるとちょっと面白いな。ぜひパワーアップしてサイと共に再登場してほしいわ。身のポテンシャルはあるからあとはどれだけ伸ばせるかだな。ハイルディンの頑張り次第でここからさらに参加のレベルが跳ね上がるから頑張ってほしい。世界一の強国の若手世代の星みたいなやつを引き込んだのは笑う。今は5人だけど確実に増えるし展開次第ではロキとかも加入しそうだし。巨人族が5人の時点でもう強いのにな。中将より下の巨人がいないあたり全員少々より強いぐらいの戦闘力はほぼ保証されてる。エルバフト育成ルート持ちの海軍でさえ巨人部隊でも10人いないからな。若手多めとはいえ武闘派っぽいから頼もしいな。チンジャオがいるのすごい心強い。覇王色持ちが下にいるの強いよな。強さ面で頼りになるのもそうだがトップが戦闘とかで不在でも問題ないってことだし。大船団はマジで全員当たりの身を引いてると思う。バリバリやチユチユは当たり前だがヌイヌイもブキブキもパラミシアとしてみれば相当強い。しかも飛行可能な無視系ゾーンを高い種族スペック持ったトンタッタが複数抱えてるし。これってウソップとルフィのどっちの功績というべきなんだろう。割とみんなウソップについてきてるところはあるからウソップの割合でかいと思う。割とすでに強いロメオキャベツサイよりも個人的にはイデオに期待したい。格闘家としてめちゃくちゃ強いのに覇気の伸びしろもあるのはかなり有望株。質もそうだが、何よりもこいつらがやべえのは思想面もだと思う。マリージュアデレオとサイが、天竜人知るか、で殴りかかるあたり、ウソップのみならずルフィにもだいぶ影響を受けてる。特にレオなんかは、目指すべき海賊の象徴がルフィたちで染まりきってるだろうし。なんとなくで加入してるメンバーが一人もいないのもでかいかもな。全員必要性がなかったのに押しかけで参加入りしたから。真面目に対応特者はちょっと条件揃えばすぐにでも加入していいぐらいの信頼は築いてると思うんだよな。そこが加入しちゃえばマジで勢力面のトップ狙えると思う。ハンコックもこれに加わると思うとやべえな。クジャと太陽はメンバーの平均値めちゃくちゃ高いから参加入りしてほしいな。今の時点でも声かければ助けてくれるだろう。信頼関係は築けてるし。悪魔の実と覇気どちらもない状態でそれぞれ強さで名が売れてるメンツはどっちかもしくは両方取得あると思ってる。現時点で情報少ないスレイマンとか化けてほしい元の戦闘力もキャベツと白馬両方の関わりから鍛えられてそうだし。最初は襲われてたのが何かしらの出来事で白馬を御せる立ち位置になってたりしたら面白そう。あとは政治的な面で何か知ってそうなのが政府施設襲撃してるアブジェ組だな。正規軍してたメンツや裕福な国の王族だったキャベツあたりのコネクションや情報とはまた切り口違いそうだし事件の取っかかりだったりして。これに加えて本戦の一味がバカみたいに強いからな。戦力で見るとやっぱ4校だわってなる。